そういえばさ、知ってる？名前出さないけど、とある VTuber が猫だと思って飼ってたら虎だったみたいな。あれ、本当なのかな？調べよう。え、誰だっけかな？忘れちゃったな。タイムラインでチラッと見ただけだから。猫だと思って飼ってたら、なんか噛まれて骨折れておかしいと思って動物病院行ったりとかしたら、これ虎ですねって言われたみたいな。ことある。 噛まれて骨折れたら、まあそりゃ疑うよね。どうなるんだろうね。そんなことある？そんなことあるだよね。そうだ、ひかりちゃん言ってて、そう、ピカリンね、ピカリン。そもそも大きさ全然違うやん。おっきい猫だなって思ってたんじゃない？わかんないけど。 でも骨折られたらそりゃちょっと疑うよね。これ本当に猫かなーってなる。普通猫やと思わんやろ。はーい、何ですかー。ちょっと待ってて、みんな。玄関前、あ、違う、間違った。間違えた、今。宅急便だったって言おうと思ったら、ピンポンって来てたやつの、玄関前にお願いしますって言ったから、その余韻が今残ってた、口の中に。それ、宅急便だったじゃなくて、玄関前に って言っちゃった、今。